試合の前日はいつもカツカレーだった。勝っても負けてもただ楽しかったあの頃、目が覚めるとお腹が空いていた。食べても食べてもすぐに減る。寄ってくか。結局いつも減ってる。共に笑い、共に戦い、共に泣き、共に食べた。強くなりたい、強くなりたい、強くなりたい、強くなりたい。中火のまま何分？試合の前日はいつもカツカレーを食べる。そう、今だって勝っても負けてもただ楽しい。料理は夢を叶えるエネルギーだ。東京ガス。